ニトリの大容量収納付きベッドとマットレスのご紹介をいたします。皆さんこんにちは。ひとみずカフェのひとみです。このチャンネルは皆さんがお片付け上手になるための情報をお届けする番組です。この動画が少しでも役に立ったと思ってくださった方はグッドボタンとチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。今日は我が家で実際に使っているニトリの大容量収納付きベッドとマットレスのご紹介をいたします。収納がたっぷりあって大量のものがすっきり片付きます。隠す収納でお部屋がすっきり片付きます。とてもおすすめですのでぜひ最後までご覧ください。我が家の中学生の娘のベッドです。2年前に購入しました。小学5年生の息子のベッドです。1年前に購入しました。両方シングルベッドで色違いの商品です。娘のベッドがとても良かったので、息子のベッドも同じ商品にしました。買って良かったポイントトップ5。1、大容量の引き出し。壁とロフトのはしごがあって、左右の引き出しはここまでしか開きません。ですが、手は入りますし、取り出しはできますので、普段あまり使わないものを入れようと思っています。左右の引き出しは奥がとても深いので、毛布なんかを入れることもできます。真ん中の引き出しは2段式です。引き出しはベッドの左右で入れ替え可能です。2、大容量の収納空間。このスペースはとても貴重だと思います。お客様用の布団を入れたり、めったに使わないけれど取っておきたいものなんかがたくさん入ります。注意点は脇からホコリが入ってたまります。ですので直接置かずに収納ボックスや収納カバーに入れることをお勧めします。3、しっかりしていて丈夫。作りがしっかりしていて安心感があります。作りに関して気になる点は何もありません。4、ちょっと置きスペース。目覚まし時計を置いたり、スマホを置いたり、やっぱりちょっと置きスペースはあると便利ですよね。5、ライト。光は弱いので、このライトだけで本を読むことは難しいと思います。ですが、真っ暗がまだ少し不安な子供には、こんなライトの光があるだけでも安心して眠れるようです。続いて、マットレスをご紹介します。子どもたちはマットレスの寝心地に満足しているようです。私も何度か寝てみましたが、ちょうど良い硬さで寝心地はいいです。マットレスは高さや種類がたくさんありますので、いろいろ比較してみてくださいね。マットレスではなく布団を敷くことも可能ですが、ニトリさんはマットレスをおすすめされているそうです。ということで、我が家の子どもたちのベッド、満足度は100点です。何にも不満はありません。ただ一つ注意点は、位置が高いので落下注意です。娘は一度も落ちていませんが、息子は2回落ちました。ですので、ベッドガードを買ったのですが、ベッドに登りにくいようで結局外してしまいました。それ以来、壁側にくっついて寝ています。不思議なことに、それ以来寝返りもほとんどしなくなったんですよね。寝ている間の動きってコントロールできないものだと思っていたんですが、そうではないってことですよね。不思議です。いかがでしたでしょうか。この動画がベッド選びで困っている方の参考になればとても嬉しく思います。最後までご覧くださりありがとうございました。もしこの動画が少しでも役に立ったと思ってくださった方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それからベルアイコンをタップして通知をオンにしていただくこともよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。